一方、瞑想が続くフジテレビは夜の顔を、間もなく産休に入る椿原恵子アナ、33、から見た友梨花アナ、31、に変え、新番組ライブニュースアルファを投入し、夜ニュース改革に挑む。フジ社員が内情を語る。たった1年で、プライムニュースアルファが打ち切りとなったのは、昨年10月の椿原アナの電撃婚が最大の理由。一般的にメインの女性キャスターが結婚すると視聴率が激減するのが業界の定説。結婚が上層部に伝わって間もなく新番組の企画が動き出したので、彼女は会社公認でコツクリに励むことができたんです。4月スタートの新番組については、定評のある椿原アナに代わる人材と午後11時戦争に対抗できる人気アナ求められるだけに、局内でもけんけんがくがくの議論となったそうだ。フジ局員が続ける。実は三田アナのキャスティングは社内でも賛否が大きく分かれていた。プライムで金曜キャスターを務める竹内由佳アナ、30、を起用する案と今日リアった結果、花のある三田パンで新カラーを打ち出そうとの意見が強まり、抜擢されたんです。さらに現場スタッフたちは正直、裏番組に負ける気がしないと強い手応えを感じているというが、その根拠はどこにあるのか。グッディで好評だったスタイルを踏襲し、で、三田アナがコメンテーターさながらにニュースに意見を示す前に出る姿、勢を打ち出していくのが一つ。もう一つは彼女の夜向けのビジュアル路線へのシフト。今や伝説となったニュースジャパン時代の秋元由里アナ、35バリのみ、ニスカ露出と生美脚見せです。これらの方針で他局より圧倒的に刺激的なニュースになると士気が高まっていますね。フジ局員、夕方のニュース抜擢でその実力がアップしている三田パンだけに、彼女の発するが今後の命運の鍵を握りそうだ。火の手はさらに広がり、我が道を行く独自スタンスを貫いていた TBS が急転直下、テレ朝を退職する。小川彩香アナ、34、を獲得。7月加入が確実視されているのがニュース23だ。これまで NHK を中心に手堅い人選でフリーアナを起用してきた TBS の突然の肩張り転換に、局内も同様、未だ波紋が収まらないのだ。テレビ関係者が明かす、小川アナが入るメリットは絶大ですが、実際は不安要素も多い。とりわけ現 MC の雨宮塔子、48、は小川アナ抜擢の影響で6月交番が規定路線となり、周囲が心配するぐらいテンションがだだ下がり、スタジオでは誰もが雨宮に相当気を使っていて、スタッフからは小川より雨宮さんの方がいいといったご機嫌取りの軽口まで飛び出すこともあるほど、その声に雨宮もまんざらでもない様子を見せているんです。とはいえ、ひたひたと新旧交代の波は TBS にも押し寄せている。7月からは山本エリガーな25の加入も決定的ですね。彼女は現在 JNN ニュース N スタにで演していて、近い将来の報道のエースと呼ばれています。仮に小川アナの加入が没になれば、山本アナが新 MC になる可能性が高いと見る向きも多い。女子アナ界屈指の美白フェイスでニュースを読むときに見せる上目権威がたまらないと、 TBS 内部にも熱狂的なファンが急増中で、世の顔にもってこいの逸材ですよ。テレビ関係者、TBS が仕掛けた美女路線は各局に波紋を投げ
書けそうだ。